は現代に生きる17歳の女の子の物語。神様だったら、おばあちゃんの休館地を探してもらえません？お願い！スターラークシュ！ここは日本じゃねえ！再稼働しようなんて必死なのはおかしいじゃないか！君を心を開いて、この声なき声に聞け。お嬢ちゃん、いいセンスしてるね。漱石さん読んだことある？もちろん、我が輩は猫である、面白かったよ。違う違う、三四郎よ、三四郎。10万年だったら僕らもう少し賢くなってるのかな。10万年たってもまだ恥ずかしい。まだ何にも終わっちゃいないのに。